ご覧いただきありがとうございます。今回は 3LDK の、ミラージュキルというですね、今回の最上階の、角部屋のご紹介をさせていただきます。まずこちらバルコニーになっているんですけれども、東向きのバルコニーとなっておりまして、なんとですね、見てください、奈良で有名な、若草山が真正面に、見えてますね。お寺ね、順路とかとかも見えてまして、もう絶景の、お部屋となっております。バルコニー自体もね、このように奥行きがありまして、すごく広々としておりますので、お布団とかもね、しっかりと干していただいていますね。で、まずこちらは一応小さいんですけれども、洋室となっておりまして、こんな感じのガラスブロックにね、おしゃれが扱われております。で、こちらが、広々とした LDK となっております。こちら、3口のガスコンロと、外側のグリルが付いておりますシステムキッチンと、なっております。リビングとこの隣のね、洋室合わせてもらったらかなりの、広さになりますので、ダイニングテーブルとか大きなソファーとかもね、しっかり置いていただける、ゆったりとした広さとなっております。で、こちら続き間となっておりますのが、6畳の和室ですね。で、こちら、端から端まで押し入れ全部収納になっておりますので、もういっぱいね、お荷物入れていただけたらと思います。で、こちらの、和室にはですね、なんとエアコンもついております。初期費用もね、抑えられますね。はい。で、こちら出ていただきますと、こちらが、おトイレとなっております。で、こちらが玄関スペースとなっているんですけれども、こちらもね、かなりね、ゆとりがありまして、シューズボックスの中もこんな感じで傘とかもね、入れるようになっております。こちら奥がですね、水回りとなっておりまして、室内洗濯機置き場とシャンプードレッサー、こちら三面鏡にもなっております、洗面台ですね。で、奥が浴室となっております。こちらはね、こんな感じでちょっと大きめの浴槽も入っておりますので、ゆっくりとね、こちらで使っていただくことができます。脱衣所自体もかなりね、広々としてますね。で、最後に、こちらが、もう一つの洋室となっております。こちらの窓がありますのでね、明るいですね、こちらも。で、こんな感じで仕切りのついたクローゼットがついておりますので、お子さんのね、お部屋とかにはぴったりなんじゃないかなと思います。はい。で、こちらの物件はですね、中央玄関のところに、オートロックもついておりますので、セキュリティもバッチリですね。で、JR 奈良駅にも徒歩、そうですね、3、4分ぐらいで着く、すごく立地のいい物件となっておりますので、ぜひチェックしていただけたらと思います。詳しくは当社のホームページをご覧ください。賃貸の先では、奈良のもてなし、奈良心で皆さんのご来店をお待ちしております。以上でご紹介をさせていただきました。次回もお楽しみに。